冷めたぎちゃいも食べるんですって。はい、深めいびきとして売ってます。早速やろうとしてるんですけども、どんくさいです。からし酢味噌でいただきます。危ないことしたらね、自分だから改めて見ると、はい、どう何をしてるかというと、はい、このヘラを探してました。そのままさっと入れればいいものをどんくさいカッパです。でまたこれいらない手間だと思うんですけど、どやりたいがだけですね。もう一回どやりたいと思います。一生懸命並べてますけれども、はっきり言って今考えたら無駄なことやってますね。はい、きれいきれい並べて並べて、ドヤーって感じですね。白身で中骨が軟骨なので、コリコリして美味しいですよ。皆さんこういう風なね、ちょっと慣れないとこういう風な使い方はしないでくださいね。ドバドバドバとからし味噌をかけて、次何を探してるかというと、クジラなんですね。自分のところの進行狭くて狭く、久しぶりのクジラです。貧乏症なのか、きれいにブリーチに切っちゃうから、でここ切っちゃうんですよ。あいていててててって感じで、後々ちょっと染みてね、何回かやってますが、はい。で本人気がついてないんですけど、壁の方に押しられて、後で壁吹くはめになりました。生姜ですね。生姜醤油でいただきます。下の方でね、一生懸命探してるしてるんですけども、ネギと、はい、この醤油ね、ネギとニンニクを漬け込んだやつです。ちょろっとかけていただきます。臭みが一発で消えますね。ここも出るし美味しいですよ。インディッシュと言ったらおかしいですけど、はい、カツオのたたき、これ安かったですね。縦と思ってやってますけども、実際横だったりね、400円ぐらいかな、これぐらい。一生懸命取ろうとするんですけど、取ったはいいけど、またパック入っちゃうんです。そんなのありかよという感じでした。でさあ、今度はちょっと切り分けるわけですけれども、はい、でまあ出た
するとこういうのはね、先っぽだけ使っちゃダメですね。やっぱり全体を使って柳を刺身包丁を使うようにしないと後が汚くなりますね。はい、一生懸命切ってますけど、今度は分厚く切りすぎちゃってもう一回切る羽目になってます。それ、はい、まあ、言い忘れてましたけど、ちゃんと綺麗はね、手はね、お手手は綺麗にしてますよ。手がね、黒いだけで、日焼けして黒いだけで、はい、ちょっとあそこら辺で染みてますね。まあ、ちょっと綺麗に手間取ってますが。で、どうするかというと、ポン酢、ポーン、タレは使いません。はい、味ポン使います。味ポンはね、少し さっぱりするような気がしますね。ちょろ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 っとかけます。あ、ちなみにね、これ、はい、ご飯、丼でね、ちょっと冷飯になってましたけど、それに乗せていただきます。はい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 。でもサメはね、本当油分もそんなにないのでおすすめですね。で、からし酢味噌で匂いも消えますね。アンモニア臭なんかなるのね。地元で昔から、日本海側の地方じゃ昔から食べられてますね、関西のね。はい、きれいに、きれいに、ゴシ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 っと、これは消毒です。はい、どんぶりでもぐもぐと食ってますが、なんか具ばっかりの先食って食っちゃってますけどね。まあ、ということで、これまた完食。はい、デザートはチョコダブルシューです。ご清聴最後までご視聴ありがとうございました。いいねと思ったら高評価、悪いねと思ったら低評価、チャンネル登録お願いします。